สวัสดีครับผม TJ ครับ สวัสดีครับผม T ครับ今回なんですけども、はいまあね、タイトルとサムネ見ていただいてるにも分かるかと思うんですけども、はいタイ国内、特にこのバンコク市内で発生している日本人のセクハラ問題についてお話ししていきたいと思います。はいまあ、ちょっと真面目なお話になるんで、まあ、そんなねちょけてらんないんで、そうですね今回ねこれ話題に関して言えば、はいはい、やっぱりね、まあ、結構ニュースを見たりだとか、あと SNS 上でもこのタイ国内に日本人の観光客、ね、在住者の方も多くいらっしゃるじゃないですか、はいやっぱりその中で、本当にね多くのね、まあ、セクハラ事件というか、があるわけなんですよ。そうですねはい、だからね、まあ、そんな事件のね、まあ、説明をしつつで、まあ、最後はね、まあ、僕ら2人の見解という感じでそうですねまとめて、まあ、このね TJ チャンネル見てる視聴者の方々にね、まあ、お伝えしたいなと思っております。そうですねはい、まあ、こういう話はやっぱ大事ですよね。そうですね本当だ注意喚起じゃないですけれども、はいちょっとまあね伝えたいことがやっぱちょっといろいろあるので、はいしっかり聞いていただけたら嬉しいなと思いますって感じになりますんで、はいはい、なのでね皆様最後までご視聴のほどよろしくお願いします。じゃあでまず1つ目、はい多分皆さんもおそらくまあ記憶に新しいかと思うんですけども、はいね、こちらのニュース、タイから羽田空港に向かう全日空の航空機内で、はい女性客室乗務員に10分間にわたり、抱きついたりキスをしようとした疑いが持たれている。はいでこちらね、その容疑者の方ですか、はい酔っ払っていて覚えていないって、はいねまあ、言ってるそうで、これ結構ニュースでも話題になったよね。そうですね先月ぐらいですかね、はいなりましたねでもこれに関しても、ね、これおそらくあれでしょ、もうタイから日本に戻る道中のこの飛行機の機内であったことだよね。あそうですねこれね、ダメでしょ。そうですねそうなんか他もうちょい深く詳しく言うとなんかその、お酒酔っ払ってて、結構なんか他の乗客の方とかにすごい暴言吐いたりとか、あそうなの。そうちょっとなんかまあ暴れたりみたいな感じがあったから、はいちょっとすみません席移動しますしていただきますっていう、移動したところで、多分その、まあ、女性の客室乗務員の方とかにちょっとこう触ったりとか、まあまあそういうセクハラ、こういうことをしたりみたいなのを聞いてたんで、まあ要はまあ酔っ払っててっていうあれではありますけど、酔っ払っててって関係ないよね。いやそうですよもうそんな、何の言い訳にもならないですよ、間違いなく、ねそんなものはそう、って部分でもありますし、はいだったらね酔っ払ってれば日本にいてもタイにいてもどこにいてもそんなことしていいのってこいやそうよとになるし、酔っ払ってて覚えてませんってさもう供述するぐらいだったらさ、もう全部が適用されちゃうわけだし、そうですもう無責任にも程がありますよねね、もう大の大人がね、もいやそうですそんなことをね飛行機の機内で。いやそうでこれもねこうか不幸か、はいもうタイから日本に多分戻る道中でしょ、はいだからっていうのもあってほらタイ関連のタイ国内のそういったニュースあそうですねそういったもうサイトなんかでもやっぱりほら、ねまあ、拡散されて、僕らもそれを見たわけなんで、そうですねやっぱりもうそれだけでもほらもうねタイ国内のその日本人に対するイメージっていうのがもうだだ下がりになるわけだし、いやそうですよね、酔っ払ってて覚えてないでそんなことするも10分間にわたってってもうダメですよ。いや本当にで10分間でかなりしつこいですからなかなかの長時間ですからね、もうそんなになるぐらいだったらお酒は飲むなっいやて言いたいです本当に、マジで。でまあこのニュースなんですけど、はいまあほら結構日本国内でも話題になったと思うんですよね、そうですねそうだからねすでにねもうご存知の方も多くいらっしゃるかと思うんですけども、でこれ以外にも、実際にタイ国内、まあバンコク市内を中心にタイ国内でも、やっぱりね日本人男性がタイ人女性に対してまあ行うセクハラ事件っていうのはねもうかなり多くあるんですよ。めちゃくちゃ多いですよ後を絶たないぐらいそうですよね。だってこれなんかで言えば僕らの身内とか近い人間のね、はいお店なんかでも全然ね被害があったりとかしますし、いやそうですそれ以外の部分でも、はいねいろんな方から話聞いたりとかしますし、はいなんかあります？まあそれこそ本当ここ最近っていうかもうついこの間、まあビギーさんも我々の、メンバーのピギーさんの、まあお肉とご飯、でまあピギーさんもね SNS でちょっとツイートされてましたけど、その従業員の女性の従業員がまあ多分酔っ払ってなのかわかんないですけど、日本人の方にお尻触られて、でまあその従業員の方もちょっとこうショックで、でまあちょっとこう泣いちゃったりとかっていう。あ言ってたねなんかね。いやそうですそうですでさすがにまあありえないし、もうそんなのもだからもう身近にあるので、そんなのがね、まあそれもまあ酔っ払ってたから酔っ払ってなかったからも関係ないですけど、まあそれもまあ一応酔っ払ってたみたいな話は聞きましたけど、
まあ、そんなのもあったし、であとね、まあ、他のお店で言うと、はい、まあ、そのマッサージ屋さんだとか、まあ、普通のね、まあ、一般的なんですよ、はい、まあ、もちろんねこのタイ国内にもそういったもうね、男性向けの、まあ、そういった風俗店、まあ、そういったマッサージ屋さんもあるんですけども、まあ、一般的な普通のマッサージ屋さん、あとはねもう美容クリニック、ね、まあ、そういったところで、まあ、日本人のお客さんがこうやって施術中に、ね、まあ、その女性スタッフの、ね、まあ、お尻とか、足をこうやって触るっていう、そういったもうセクハラ言葉もそうですしね、そう、まあね、よく本当に耳にしますし、めちゃくちゃ聞きます、はい、ね、これに関しても、ね、なんだろう、いやもう日本だろうとタイだろうとどこでやろうとそれってもうダメじゃないですか。もう当たり前にね、まず風俗店じゃないから、そうそうやってもマッサージ店もクリニックなんて、一般的なそういったお店に対して、ね、もうその女性スタッフのこの体に触れるってこと自体ありえない行為ですから、捕まるレベルですか、普通に言うとね。でそれに関して言えばね、おそらくお酒多分飲んでないと思うんですよ。まあ確かに美容とかね、シラフの状態で行って、でもねスタッフのセクハラをするって、もうどういう神経してんだろうっていう。いやそうっすね、ありえないからね、だって。いやもうありえないっす。そう、普通に日本でもやってんのみたいな。いやそうですよ、日本だったら速攻逮捕されるじゃないですか。そうね、もう速攻タイだからみたいな、多分そういった安心感だとか、まあ、しかも旅行で来てるしみたいな、どうせ毎晩そういったお店行ってこうやってイエーイってやったりとかしてて、まあ、その流れでノリでみたいな感じで、なんかふざけ半分でって気持ちはねあるかもしれないですけど、マジダメですからね、それは本当に。そうなんかまあもちろんね、タイってそのなんていうんですか、そういわゆる夜遊び、ナイトライフ、夜遊びっていうのが、まあ結構発展してるっていうか、まあそれもそれですごい楽しいジャンルの一つだと思うんですけど、もちろんまあそれはそれで別にいいんですよ。ただそれはそれで、もうその普通は普通だから、そういうことをしたいんだったら、そういうお店が無数にあるんだから、そこに行けばいいわけじゃないですか。でも居酒屋とか、まあ、普通のマッサージ店とか、そういう美容クリニックとか、そういうところで、ね、関係ない、まあ、だから別に多分ちょっとこう見下してんのかなってやっぱ思うんですよね。タイだからいいだろう、別に大臣だからいいだろうっていう。だって日本ではやらない、まあ、別に日本でやってるからタイでもやってみるわけじゃないですよ、俺は別に日本でもやってますからとか、そんなのは別に通らないんですけど、なんかやっぱ別にタイだし旅行だし、タイだとそういう夜の街とか有名なんだろう、じゃあ別にいいじゃんっていうなんか感じも、僕はなんかすごいこう垣間見える感じもして、ね、そうじゃないのかもしれないけど、なんかそういう風にも見えるんですよ、それもなんかすごい嫌で、僕は別にタイ人じゃないけど、でもやっぱこうタイに住ましてもねいただいてるタイ大好きな人間からすると、なんかやっぱ舐めてんのかなって、下に見てんねやろなっていう、ですごいこう不快な気持ちというか、なんか考えられへんなと思いますね、そういうのは普通に考えてね、その酔っ払ってない、もう一切関係なく、だからここの普通のねカフェですけど、カフェの店員さんにとかっていうことじゃないですか。それええのか、それええのかっていうか、そのやんのそれ普通に考えてっていう、いや捕まるやつやでって、犯罪やでって、そういうことをなんかね平気でノリでやっちゃってるみたいな。さあもちろんね、タイってその多分日本よりもちょっとその境目って難しかったり、まあもちろんあるわけじゃないですか、例えばちょっとこう夜のバービアみたいな、なんかまあ飲み屋で、ね、ちょっとこうおさわりなんかは OK みたいなところももちろんありますよ。いやあるけど、それはそこじゃないですか。そこの線引きはやっぱおのおのしっかり引いとかないと、まあなんか何でも OK じゃないし、でそれによってやっぱりそれがなんていうの、まあ僕とかはね男性やからあんまりそのセクハラみたいなのを受けたことはないけど、女性からしたら、その触られた身からしたらね、やっぱ現に傷ついて泣いちゃったりとかあるわけで、それが一生に残る心の傷になったりもするわけじゃないですか、ってなると、じゃあそれで従業員がじゃあ辞めたらどうすんねんっていう、その辞めてじゃあもうそれがショックで働かれへんなったとか、外出られへんなるパターンももちろんあるわけじゃないですか、だからそこまで考えてんのかっていう、じゃあお前それ責任取れんのかって思いますね、シンプルに、そこまで考えてやってますとかじゃなくて、普通に考えてそこまでちゃんと考えて、やらないっていう選択肢、やらないというか、まあ当たり前なんですけど、それをやらないことなんて、なんかちょっと考えれないです。だからもう正直、
だいぶねヒートアップしてる。すいません、ちょっとやっぱ、いや全然、はい、なんか思いました。いやこれ思ったことってちゃんと吐き出した方がいいから。そうそうそう、まあ、これ本当にもうね多分、皆さんに知ってほしいから。そうで、あともう一つね、ゴルフ場でもやっぱりね、そのキャディーさんに対してのセット払って本当に後を絶たなくて、ゴルフ場によっては日本語で、まあそれこそね、そのキャディーさんへの体を触るなどのセクハラ行為はもう禁止ですみたいな感じでおやめくださいみたいな、そういった注意書きが貼られてるんですよ、カートに。そうってことはやっぱりね、もう一定数の人がそういったなんかセクハラまがいなことをしてるっていう部分にもつながるわけじゃないですか。まあそうですよね。そんなナイトだって書かんから。だってしかもそれで日本語で書かれてる、海外において日本語でそういった注意書きが書かれてるってどういうことかってね考えた場合、皆さんも、ね、想像できるかと思うんですけど、ね、相当なことですよこれは。もうピンポイントでってことですからね。ね、やっぱりね、もちろんね、女の子もそういうふうに触られました、もうセクハラされたっていうのを、それこそマネージャーとかね、そのね、経営者の人なんかに伝えたりとかして、それでまあね、ほら、それでゴルフ場でも検討されて、そういった注意書きをね、日本語でちゃんと書こうっつって、やっぱりほら、そのスタッフたちを守るために、そういうふうに注意書きをね、書いてるわけなんで、そうですね。だってキャリーさんって嫌な思いしてるわけじゃないですか。いや、そうですよ。風俗じゃないから。いや、そう普通にゴルフのキャディーさんをこうやってもね、してるのにもかかわらず、ね、体触られるってね、ダメでしょ。ありえない。普通に考えて。っていう部分でもありますし、やっぱりね、さっきね、ほら、ね、うちの T 君もかなりね、熱く話してたんで、あれですけど、ね、やっぱこの大国内ってね、やっぱそういったもう男性向けの風俗店、まあ、いっぱいありますよ。いっぱいありますけど、それはそれ、これはこれなんで。でいくらねもう旅行で来て真っ昼間からお酒を飲んで酔っ払って気がでかくなったとはいえ、その辺の線引きってのはやっぱりしっかりしなきゃいけないと思うんですよね。まあその一旅行者、一日本人として一旅行者として、ね、その後は本当にもうしっかりね、そう、まあ、ルールを守って、遊んでもらいたいなっていうのがね。もう本当の部分ですし、別に昼間でもやってるお店ありますから。いや、そうマッサージとかやっぱあるから、MP ソープランでやってますから、そう行けばいいんですよ。そうです。もうそこあるんだからね、街中にある普通の健全なお店でもうね、そういったお店で働いてるね、対人女性スタッフに対してセクハラをするなんて本当にもうね、やめてください。そうですよ。もしね、例えばそのなんていうんですか、話できてね、なんか仲良くなってとかね、それでなんかこう後々ご飯行ったりとか、その辺は知らないですよ。それはだって向こうも合意でっていうなら、それはね、キャディーさんも含めね、仲良くなってとか、そんなのはなんかあるじゃないですか。でキャディーさんもノリいい方とかも多分いらっしゃるからね、ちょっとそういうのはあるかもしれないけど、でも一概にそれはまあそういう例やとして、でもそういうのをいきなり触ったりしないわけじゃないですか。まず会話、名前聞いて、年聞いて、ああどこ出身なのとかっていういろんな段階を踏んでのわけで、そうっていう点もありますし、あとはほら結構ね、もうその日本人男性の方にはもうタイって結構その風俗とかその夜のイメージで強いと思うんですよ。まあそうですね。それはもう事実だと思いますよ、正直。もちろんそう。でも本当にそれはそれですし、でもそれでいうと日本国内だって風俗すごいじゃないですか。そんな風俗がいっぱいある日本国内でみんなそんなことするんですかって言いたいよね。いや、そう日本国内でできないからタイに来たらやってやろうっていうね、その考えはね、マジやめてほしい。そうですよ。日本でやらないことはタイでもやらないですよ。やっちゃダメなことはダメやから。関係ないんだから。これに対しては本当にね、もう後を絶たないんで。だから結局今回ね、飛行機の中のっていうニュースが取り上げられたから、僕らも一応ね触れてはいますけど、正直その前からもうずっとありましたから、この事例、このセクハラの事例なんていうのは。おそらく大丈夫だと思うんですよ、この動画見てる方々に。そうですね、もちろんそれは普通ですから。そこだけはね本当に守ってもらいたいなーっていうのがリアルなところです。もう極論、もう触りたいんだったらもう風俗行ってください。もう行ってください、本当に。それとは問題ないんだから。僕らも好きですから、そういう店は。そうもちろん嫌いじゃない。こんなこと話してるからってお前らすげえ真面目ぶってんなって思われたくないからじゃないですよ。関係ないですよ。僕らも好きですよ。めちゃくちゃ好きよ。店行きますから。ちゃんと行くもん、それは。そういうことしたかったらね。それ当たり前ですから。なんでね、少なくともこの動画を見てる方々には、こういったことがね、一応ね、大国内で起きてるんだよっていうのをね、知ってもらいたいなって思います。いや、そうですね。なんか一人でも多くの、これちょっとどちらかというと男性の方のメッセージにはなっちゃいましたけれども、でもね、やっぱ一緒に例えば旅行行ってる、なんか旅行とかでね、ちょっとそういう人とかいたら、こうセーブしてもらいたいし、いや、お前やめとけよって。なんか言ってもらいたいし、もしそういうのがいたらね、っていうのも含めてなんかいろんな方に届いてほしいなと、当たり前のことなんですけど、改めてちょっと思いました。
飲みすぎて、まあ、そんなことはするな、そうなるんだったら飲むな、もう飲むな、そうです、以上です。はい、はいはい、では本日もはい最後まで動画をしていただきありがとうございます。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。